なんだかわからないけど僕昔からずっと夏に憧れてたんだよ。お日様が光って熱々で。そうか、暑さなんて縁がなさそうだけどな。そうさ、でも時々目をつぶって考えるんだ。暑い夏が来たらどんな感じだろうなって。もしも夏が今来たら思い切り遊んで楽しもう。鳥を片手に浜辺でくつろいでこんがり日焼けをしよう。南風が吹いて暑くなったら小粋な夏の男になりたいな。みんな僕に一目惚れするさ。夏が似合うクールな男。あばばばばば暑い夏と寒い冬二つ合わせたらもっといい。もちろん冬は楽しくて大好きだけど暑い夏はもっと好きだ。辛い時には夏の午後に何をして過ごすか夢見よう。空は晴れて友達もいる。それが僕の憧れる夏さ。本気なのか？いいじゃないの。夏さ。大ヒット上映中。